はいどうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは。クソリッキー製造工場へようこそ。工場長のリュウです。さあ、本日なんですが、ネクロフェイスというモンスター、皆さんご存知でしょうか。まあ、このカード先日ね、デッキ破壊コンボに使っていたカードなんですけども、ちょっとコメントをね、視聴者さんからいただきまして、ネクロフェイスで相手のカードを、除外して、で DD ダイナマイト打ってくださいっていううんこみたいな依頼が来たんですよ。やりましょうということで、今回組んできました。ネクロフェイスっていうのは相手 のデッキトップもね、除外できるので、お互いのデッキトップめっちゃ除外して、なんかその相手の、除外されてるカードっていうのを稼げるんですよ。で DD ダイナマイトっていうのは相手の除外状態のカードの数かける300ポイントのダメージを与えるということで、このネクロフェイスとのコンボがめっちゃ強いなと思ったんですよね。で一応これをするために、めちゃ墓地肥やして、で、ネクロフェイスを、まあ、白雪とかで除外して、相手のデッキトップを、まあ、ひたすらに除外していくと。で除外するカードが2枚だと10枚なんですけど、一応その、ニャンニャンとか、あと今回ホーンテッドアンデッドとかも入ってるんで、一応最大20枚ぐらいは簡単に除外できるかなっていう感じで、除外した後にDD ダイナマイト打つんですけど、ダイナマイトは、打ち方がいくつかあって、まあ、ロールバックが基本的に早いですね。ロールバックで、自分のターンに1回で、あとはドローフェーズ1回打てば、まあ、勝ちというのと、まあ、あとは一応今回入れてるんですけど、まあ、グリフォン、トロイマグリフォンで回収して、でグリフォンで1回打って、その後ロールバックでもいいし、まあいろんな方法で、打てるので、まあ、とりあえず墓地ゴリゴリに壊していきましょう。はい、デュエルスタンバイ。皆さんもね、なんかこういうクソデッキ作ってほしいですみたいなのがあったら、コメント欄に書いていただければ、採用させていただくことがありますので。お、最強カード落ちたなゴミみたいなカード落ちた、ゴミカード落ちたんだけど、これはまあ一回ソライク打ち込むしかないかな。ソライクシェンジぶって、さすがにドラグーンの方が強いんで、こうして、ああ、いいね、あ、いいじゃん、めちゃくちゃ強いじゃん。ソーラーエクスチェンジで光の援軍引いてくるね、瞬間が一番強いからね、ライドローってのは。とりあえず援軍っすか。援軍ぶち込みまして、もうなんかゴミみたいなカード落ちすぎじゃないこれ、大丈夫かな。これなんか秒速でサレンダーされるっていう可能性が結構高いけどね、こうなってくると。とりあえずデーモンバイス持ってきて、でドラグーンオブライトロードの効果を発動し、特殊召喚した時の効果で、ああ、なんか法要かベーラーかな、多分法要かベーラーがあるかなといったところですね。これモンスター出てきた時にチェーンあったので、オッケーで、ライトロード、アーチャーフェリス君、とりあえずじゃあ一旦セイントミネリバ出しに行くか。ここに打ってほしいんだけど、なんかあります？手数無限に出るから別に向こうにしてもされなくても、まあ何個とかなりそうな気がするけど、さあどうする。あ、法要、オッケー、法要了解。ワイトロードセイントミネルバ許されない、許されない。 であれば、そうですね、とりあえずデーモンから入るか、まあ、レイノハートから入るかなんだけど、まあ、デーモンから入った方がいいかな一応。で、アーチャーフェリスをデッキトップに置き、でデーモンが特殊されで、さらに、あ、最強デッキトップ強デッキトップ強よ。これで、ひたすらにモンスターが出てきて、これね、もう本当にね、ビーストロフとアーチャーフェリスはね、マジでね、素引きしちゃうごめんだけど、3枚入れなきゃいけない理由はこれなんだよね。これマジで強いじゃん、この出てきた時、出てきた時が世界最強だから、まあだから入れないといけないっていう。3枚ずつで、ミネルヴァ特集で効果発動して、なんもねえな、勝ったか。まあ、ビーストと、それからライトロード、ドラグーン落とし、ライトロード、ビーストルフ出てくる。はい、でアムリターラ出しに行く。アムリターラからの、てかもうそろそろね、新制限来ると思うんですよね、お知らせが。いや、これこの動画公開してる頃にはさ、キトカロス禁止になってるっていうパターン結構あると思うんだよな、マジで。ちょ、本当にキトカロスか、ワンチャン、ワンチャンこのペルレイノとかも禁止になってる可能性あるねマジで、これはマジ、キトカロスとペルレイノ同時禁止とかありえる、普通に。もうどうすんだ、何ティアラメンツみたいなパターンになってる可能性は結構ある。お姉ちゃんの効果使って、お姉ちゃん出てくる。で、ネクロフェイス送る。
で、サリーク、はい。で、効果使いまして、何か残ってるんでしたっけ。あとはキトカロスとかいう、絶対に禁止されると言われているモンスターを、まあ、出せればいいんですけれども、こうして、で、ビーストルフ出てきて、ちょっと待って。これなんか盤面埋まってるから、これワンチャンこれあれだな。どかさないといけないの、俺。ちょっと待ってね。ライトロードは、あ、ライトロードいるか。ライトロードおるから、これは、ちょっと待ってね。ここ爆破したら融合できるか。ビサススタクロスの効果発動して、シェイレン爆破する。で、シェイレン特殊感、効果発動。これでキトカロス特殊感するでしょ。で絶対に禁止になると言われているモンスターを使ってこうしてマジで脱法してそうだな。そろそろリミットレギュレーションが発表される頃なんで、普通にってかこれあれだな、か結果残してるかによるか、デュエリストカップがのティアラメンツが。ああなるほど。トリッククラウン特殊召喚だね。トリッククラウン特殊召喚、はいはいはい。で一旦ちょっとこれ盤面開けないといけないんで、デュガレス作ってこうして、でキットカロス効果発動する。キットカロスを墓地に送って、ティアクシャー特集、はい。で8枚加えし、はい。でもうなんかあれだな、邪魔だな全員。これで8枚くらい落とすと大体落ちるんだけどさ、もうさ盤面が開いてないじゃね。盤面が開いてないっていう問題が、あーまあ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 、一応効果使った。でハウフニス効果使って、ルルカロスが効果で出てきて、これあれですね、ガルーラでももはやいいですね。あんまりね関係ないんですけど、でこうして、であと残り4枚でしょ。残り4枚ってことは、じゃあこっちでいいのか。ライトロードアテナミネルバの効果発動して、ライトロードモンスターを4枚ゲームから除外することにより、カードを4枚墓地に送り、でこれ全てのカードが墓地に送りましたと。で出てこれませんと。でそうしたら、こっからはですね、何をしたいかっていうと、まあ、視聴者さん の、 リクエストだったんですけど、まずね、相手のデッキをとりあえず15枚以上除外します。除外するのはこれでいいか。で、ネクロフェイスを除外しつつ、違う、ちょっと待って、これじゃなくて、これでいいのか。で、ここ全部除外しまして、で、白木が出てくると。で、そうすると、ネクロフェイスの効果で、相手の、デッキトップがこれで10枚除外されて、で、さらに、ニャンニャンの効果によって、ネクロフェイスが、デッキに帰り、でさらに、ホーンテッドアンデッドの効果でさらにネクロフェイスがデッキに帰り、まあ、これで一応だからあれです、20枚相手のデッキトップを、相手のデッキを半分ほど除外できます。はい、まあ、これで相手は進んでるっていう説もありますけどね。何ですか、あブラックフェザーか、なるほど。でネクロフェイスの効果、そしてネクロフェイスの効果、これで、全てのカードを20枚除外していく。はいはい、 OK。 ほんでトランザクションロールバックの効果を発動し、デイデイダイナマイト、はい、6000ダメージ。でまあウーサーでいいか。ここまあ、これあとはクソ適当にリンク値伸ばすだけなんですけど、アルティメット適当にリンク値伸ばして、いやポルウーサ出して、はい、ほんでドラグーン出して、デュガレス効果使って、これなんか蘇生しておきますか、なんか適当にモンスター、ミネルバかなんか蘇生しておきますね。まあ別に誰でもいいんですけど、これは特殊、やべ残り30秒で、召喚し、でさらにマスカレーナを出し、はい、はい、対戦よろしくお願いします、対戦よろしくお願いします、対戦よろしくお願いします。デュエル3倍、相手のドローフェイス
よ、トランザクションロールバック発動。はいどーん。おい、コメント欄の誰か答えたぞリクエストに。これワンチャンあれだよな、 G2 突破してもネクロフェイスと DD ダイナマイトのコンボさえ決まれば、何先行ワンキルは決まるんで、それは結構強いですよ。まあ、DD ダイナマイトロールバックをね回避できるカードって DD クローとかだと思うんですけど、基本的にはDD クロー入れてるやつも今いないでしょほぼ。だから だいたいなんかそのボッチ壊したら多分決まると思うんだよね理論上。うん、アンティークギアアドバンス、やばい、アンティークギアダークゴーレム来た。これ先行、いやあなた先行取りましたけど、そのなんか高コーラが強いって言われてません、ね、まあ、一応先行展開もできるとは思うけど、なんか実は高コーの方が基本的には強いから、なんかアンティークギアは高コーを取ってくるという話は聞きましたけども、ええ、なんですかこの先行展開、あれですか、なんかあのラドンとかしてくるやつ、ガジェットとか入ってるの面白いね。まあ、展開力だけはマジでやばいかな、このデッキ。キングレムリン、えはキングレムリンとかいうなんか最強モンスター出てきたぞ。爬虫類族モンスターそのデッキ入ってるわけ、やばい。冥界の檻なやつ、あしたなにこれ、なんだこれ、冥界展開でもすんのか。え、これナイアカースってこと、カースナイアか、逆か、カースナイアってこと、カースナイア何す、え、はあ、まあそれはいいんですけど、これアンティークギアからさ、なんか謎にさ冥界展開されてるんだけど、これ俺はどんな世界に迷い込んだんだこれ。黎明開脈再生だぞ、おい、ちょっと待ってくれ、なんだこの世界は。わけのわからない世界にちょっと迷い込んでしまった可能性があるの俺。ああ、これリンクだよね、なんかエイリアンソルジャーマイティフレームみたいなの出てるやつ、これ出てきたわ、お、やばいぞ、なんだこのアンティークギアデッキに限りなく見せかけた冥界デッキ。まあそれはいいわ、これ多分ゼロオール出てくるでしょ、じゃあやばいね。あー、やばいね、なんか謎のエイリアンケッツ出てきたね。で、ゼロオール効果で爬虫類族モンスター1体を召喚する、なるほど。やばいやつ来た。で、黎明開脈の効果発動される、黎明開脈の効果によって回収&墓地送りで、やっとの神出てくる、それアンティークギアデッキでやることか、レボリューションシンクロン、なるほど、レボリューションシンクロンで、クリアウィングシンクロドラゴン、は、何このスーパーキメラデッキ。わけわかんなくてさ、レボリューションシンクロン蘇生、はあ、はあはあはあ、なるほど、なるほど、一体俺は何をされているんだ、え。はっ、強っ、はな、謎に強い、おい、なんだこのデッキ、わけわかんねえ、なんかアンティークギアかと思ったらクリスタルウィングシンクロドラゴンとゼロオールとナチュルベーストでいったぞ、ちょっと意味が分かんない、ちょっと意味が分かんない、これフィールドであれだよね、フィールドでできたモンスター全部守備表示になって効果の発動や、うわうっせえマジで、これなんかリンク値伸ばせたらワンチャンあるかな、リンク値伸ばせたらワンチャンだよな、ちょっと待って、シェイレーンの効果どうするでしょう、でシェイからこれこうして、でレイので、あー、オッケー、まあ、エイリアンキッズはまあいいや。で、置かれたモンスターが全部守備になっちゃうんだよね。で、ドラグンオブライトロードが、効果発動されて、で、さらにレイドハードも効果発動される。これワンチャンあるぞ。これマジでリンク値伸ばして、ゼロオールさえぶん投げることができれば、リンクモンスターは守備にならないから、リンクモンスターさえ出せればワンチャンある。で、レイのキルでしょ。まあ、それはもういいわ。で、ドラグーンで回収するでしょ。これマジでリンク、これリンク何までいったら、これゼロオールを2600でしょ、2600打点を超えればいいから、ウーサとかか、これあれだね、あのレンガモンスターも効果発動できない、確かね、効果発動できない、戦闘で破壊できるから、ウーサまでいければいい、つまりあと1リンク値が伸びればワンチャンある、
あと1リンク値伸びなくね。あと1リンク値伸びなくない？ちょっと待って、これ奇跡の愚かなジグソーを通すしかねえだろ。ナチュラルビースト黙れ黙れ。うわー、いやもうこれ運ゲー仕掛けるしかねえだろこれ。多分ライトロードセイントミネルバさんは破壊されると一応デッキトップ墓地を食って、ライトロードがあったら相手のカード破壊できるっていう最強効果あるんで、これ多分モンスター効果止める手段ないから、エクシーズモンスターの今現状ね。ということはですよ、ライトロードセイントミネルバが破壊されて相手のゼロールとかぶっ壊すことができれば、ライトロードで結構デッキの中入ってるから割と当たりやすいと思うんだよ。これワンチャンある。ライトロードセイントミネルバくん頑張ってくれ。頑張るんだ。お前が破壊された瞬間の効果は結構強いぜ。つまりあいつは相手はライトロードセイントミネルバを破壊以外の方法で処理しなければならない。ワンチャンある、マジで。これは奇跡を起こしてやる。俺はまだ諦めない。諦めたらそこで試合終了だ、だって安西先生が言っていた。てめえだけ効果使うのずるいだよこれ。てめえだけ効果使うのずるいだろ、ふざけやがって。ワイバーンだと。ワイバーン、あこいつ殴るときモンスター効果使えねえな。あ、積んだか。ちょっと待ってくれ。ミネルバ、ミネルバさん、ミネルバさん、ミネルバさん、は最後だけアンティングギアの強いところちょっと見せてきてんじゃねえぞ。なったこれ、アンティングギアかと見せかけてアンティングギアではなくて最後アンティングギアなの、マジでなんだ。